てぐらいユラのこと見んといけんな、みんな。ねじたこー、ありがとう。やほやほー、ただいま。まあ、ただいまって感じなんだけど、もうもはや。でもさ、もう言うてもう2時なんだな。早いね。だって朝の6時からやってさ、まあ途中なん3時間休憩だけど、もう2時なんじゃって感じ。お腹すいた。ちょっとこの配信終わったら長めに休憩取るけん、そう、この配信終わったら次17時から配信になるけん、この2時間でゆらはお昼ご飯を食べようと思います。昼ご飯食べよう。やほやほー、ネグルスさん、そのままありがとう。おかえり、ただいま。ただいまってなんて言うんだろう、韓国語で。ついくん、ただいま。スプレーみたい。はい、こんな感じです。サンタさんコスプレです。やっほー、皆さん星投げカウントありがとうございます。昼ごはん何食べるの、わかんない。何があるんだろう、逆に。あるものでなんか適当に作ります。ピューマさん、ありがとう。スナラ、何があるのかな、今家に。なんか基本余ってるものでパパって作ることが多いかな。やっほー、お昼休みだったから星投げに来たよ。わー、ありがとう。ヒレポン、ハートありがとう。パーティーですか？いや、サンタさんのコスプレなんですよ、一応。頭にあれつけてないからコスプレ感が出ないのか。これをつければ一気にコスプレ感が出るはず。また来ました。ああ、ありがとう。50完了、ありがとうございます。みんなちょっとこの時間は質問タイムにしたいので、何かゆらに質問したいことがあったらいっぱいコメントしてください。答えます、今日。さっきまではね、お悩み相談室みたいなのやってたんだけど、次は質問コーナーにしたいと思います。この枠は。なんか質問ありますか？アイポンちゃん、あ、見た。アイポンちゃんのショールーム、さっき見てた。ブルドッグ作ってた。こんにちは。大丈夫、残るためには何をすればいいですか？お星様をいっぱい集めて投げて、他の人の配信に行って30秒間見てお星様集めて、それを1色100個ずつ5色集めて、全部それを投げてもらって、カウントって言って1から50の数をこう打っていただいたり、コメントにとかしたら結構ポイントがいくので、嬉しいです、そうしてくださると。
今日の三体衆23日にも着るの、え、わかんない、23日全員で用意されてるのか自分で用意するのかがわかんないからよくわかんない。サガントス、サガントス、サンフレとよく戦ってたよね。私サンフレってあの一昨年とか普通にホーム全試合とか行ってたので、そうサンフレ大好きマンなのでサガントスもちろん知ってます。もっとありがとう。レコ大最優秀賞、作品賞と新人賞勝ち予想してください。それはだって STU って言いたいよね、新人賞は自信がある歌は何？ ST の瀬戸内の声はあのカラオケのお箱かもしれない。最近カープももちろん好きだけど、なんか広島県民並みって感じ、人並みに好きって感じです。あのそこまでファンって言えるほど詳しくはないので。よ、와주셔서감사합니다。プーマありがとう、モンタハートありがとう。みんなどんどん質問してください。今日はこの時間は質問してくれたの、ユラが答えれるものは全部答えていこうと思ってるので、どんどん質問してね、コメント欄に。自信のある体のパーツ、手かな、なんか手はなんか指が長いわけではないんだけど、自分の手はね結構好きかもしれない。この身をうまく作るコツはあれです、うまく作るっていうか美味しくなるのは麺に油を結構やって麺をカリカリ麺にすることです。神奈川県のイメージ全然わかんない神奈川県のイメージでも、江ノ電がある。最近ハマってることなんだろうね、なんだろう、もうショールームなるなる、スノードームありがとう。クリスマスプレゼント何もらうの決めてないんだよね、なんかあんまり物欲がなくって、なんかこれが欲しいって言ったものがないんですけど、でももしもサンタさんがいるのだって、私ワイヤレスイヤホンあるじゃないですか、あのうどんみたいなやつ、あれ欲しいですね。靴下はね左から履くかな、うん、私左右でなんか全然違う靴下履いちゃうんだよね、もう見えないからいいやと思って。自撮りのコツはあのアプリを使うことと、あとはなんかちょっと目線を下目にするカメラより、なんか優しい印象になるか。ゆうな神吉でも許してね、ありがとうございます、来てくれて。昨日放送で歌った歌のタイトルは何ですか？会いたいっていう曲ですね、沢田千佳子さんの会いたいっていう曲です。沢田千佳子さんのやつですね。歌本当にお上手でした、困るよ、ありがとう。ゆっさんと仲良くなる方法はもういっぱい、とにかくなんかいっぱいお話ししよう。コスプレが見えて今日も一日頑張れそうです。嘘、そうやって言ってもらえたら嬉しい。ゆらも来てくれたから一生懸命頑張ります。ゆみりんさんほどなんか派手に違うのは履かないけどなんかうん、レッスンの時とか違うの履いちゃう時とかある。夜配信の予定はどんな感じなんですか？はい、とりあえず今出してるのはここです。これが47分までやったらとりあえず5時までちょっと休憩してご飯食べたりしようかなって思ってます。冬は常に入ってると思う。美容院は半年に1回ぐらいしか行かないかも。切りたいって思った時にしか行かない、なんかこまめに行くっていうよりかは切りたいって思った時に結構バッサリ行く感じかな。たけぽんハートありがとう。会いたいがすごく合ってた。そうなんかね、歌詞がすっすごく切ない曲だったので、まあ大人な方なので48グループでは自分に歌いやすい曲なんじゃないかなって思って歌いました。ツーショット写メ何回で変顔を受けなきゃ、100回100回
100回来たら変顔 OK 今会いたいを歌ってほしい。ここね、48グループが歌ったらね、ダメなんですよ。ツイッターとかに上がってると思うから、ぜひそれで見てみてください。ゆらちゃんを幸せにする方法は、とりあえず3位までに入ること。神戸好きですか？神戸の近くに自分住んでます。お、神戸好き。おしゃんな街だよね。修学旅行で行きました。夕ご飯何食べるのがいいかな。ゆらの今の気分はラーメン。ゆらの超絶気分。一度でいいから適当占い、いて座行って。言ってなかったかもしれない。ポニャリハートありがとう。つなちゃん風呂敷ありがとう。実家でお風呂かな、入るとき鍵がかけますか。かけないよ、かけない。全然パパとか普通に一緒に入ったりするし。そうね、なんか結構選曲も大事だったと思うんですよね、今回の歌唱は。アリちゃんさんとかもめっちゃ選曲いいなって思ったし、自分もこの会いたいを選曲結構いいんじゃないかなって自分でも思ってる。好きなキャラクターなんですか。花かっぱ、花かっぱがすごい好き。花かっぱがすごい好き。サンリオだったらシナモンが一番好きかな。でも花かっぱ大好きですね。あとカーズとかも好き、めっちゃ。マックイーン、弟が好きだから。じゃあラーメンにします。お、ゆらさんまた会いに行ってもいいですか。ペシェ来てきて。もっとありがとう。だいま、パックさんカウントありがとうございます。ありがとうみんな。あとはそうだな、なんか私が何個か見ていいなって思ったのは、あ、でも私も見た中で一番アリちゃんさんがなんか声も合ってて顔も表情もよくっていいなって思ったかな。みんな結構高評価だって。カスうどんなんですか。食べたことないかも。なんていうやつですかそれ。会いたい、よかった。パパのとこ、パパがなんか会社から帰ってきて、あ、入ってるみたいな感じで入ってきたりとか普通にあります、お風呂。弟も一緒に入るし。みちのとこから支援に来ました。お、ありがとうございます。カウント通しなきゃ。ありがとう、嬉しいです。ありがとうございます。食べ物ね、残り1個って状況では食べる派ですか。あ、ラスイチ聞くかな。みんなで食べてるときはラスイチじゃけど食べていいって聞くかな。さすがに勝手には食べないかな。せいちゃんありがとう。自分の子供が生まれたら名前は何にしますか。それはめっちゃ悩むけど、私がなんか3月12日生まれなんですけど、3月12日生まれは何画がいいみたいな画数って決めてくれたらしくって、親が。だから画数で私も決めようかなって思う。いい画数の、いい運勢の画数の名前にしたいなって思います。パクさんありがとう。ユーガスノードもありがとう。星集めに行って歩く。ありがとうございます。今ねいっぱいやってるもんね、 SKEQ さんとかね。唐揚げに勝手にレモンかけていい？いいよ、全然怒んない。そういうのはあんまね、大雑把だから全然そういうの怒ったことはない。サンタさんからのプレゼントは何をもらってましたか。何もらったかな。自転車とかセーラームーンのコスプレとかなんかもらった気がする。確かそんなんだった気がする。たくさんいっぱいありがとう。3月13日生まれ。お、じゃあ1日違いですね。好きなもの先に食べる派、後で食べる派。後かな。後な気がする。先に食べる時もあるけど、なんか私めっちゃ3食食べ得意なんですよ。なんか子供の時に結構ママっていうか幼稚園の先生とかにしつけられてて、3食食べがめっちゃ得意で、ご飯おかずなんかお味噌汁とかなんか
ちょっとずつ食べるのがすごい上手なので、ちょっとずつ食べるかな。好きなものも嫌いなものも一緒に三食食べ。でも子供の時になんかしつけられててよかったなってめっちゃ思う。だからご飯だけ残るとかおかずだけ残るとかなることがないですね、大人になった今でも。アミマル？アミマルとユラ似てないよ多分。全然似てないと思う。それは初めて言われた。歌うまかったね、ありがとうございます。結構歌唱力でね、いろんな方が来てくださって嬉しいです。いいね、ありがとう。だ、教わりませんでしたか？箸の持ち方もめっちゃ教わったし、三食食べもすごい教わりました。春夏秋冬、好きな季節は夏。夏ですね。春は好きだったんですけど花粉があるので嫌いになりました。洗い物はすぐ洗う派ですか、溜まってから洗う派ですか？溜まってから洗っちゃう人なんだよな、これはよろしくないね。美人さんだね、ありがとうございます。年賀状送る派ですか、それとも今時のモバイル派ですか？そう、こう中学校までは年賀状送ってたんだけど、高校になってね年賀状送んなくなっちゃった。 LINE で済ませるようになっちゃった。明けおめって歌すごかった、ありがとうございます、嬉しいです。 iPhone の一口ちょうだいは許せるんだっけ。あのね、一口ちょうだいは全然いいんだけど、なんかちょっとほんのちょっとなんか最近潔癖入ってきたから、最後の一口でいいっていう、それかもじゃあ残り全部あげるっていう。謝りたいと思ってることありますか？今みんなに、なんだろう、なんだろう。でも今日は寝坊してない寝坊してない、珍しくしてないかな。美人と言います素晴らしい。キャベツの千切りとか絶対カスが残っちゃう。でも米粒は絶対に一粒もなんかつけないように食べるようにしてる。なんかお米には神様がいるから、お米の粒をつけたままごちそうさましちゃいけないんだよって習った。1月に広島行く予定だけど、おすすめの何かありますか？時間があるんだったらぜひ宮島行ってほしいけどね。ケーキ食べるなら好きな種類教えてください。絶対これはフルーツタルト、フルーツタルトが一番好き。ケーキの種類はゆらちゃんに期待してるよ、ありがとう。恋愛対象として年下はありですか？全然ありだね。私は何歳上でも全然いけるし、年下も全然いけると思う。好きになった人がタイプっていうやつだと思う。タイプっていうのがあんまないんですよ。だから好きになった人がたまたま年齢が年下でも全然気にしないタイプだと思う。断捨離できないんですけど、どうしたらいい？なんか断捨離の方法は、何ヶ月以上使ってないものはもう使わないから捨てるっていう感じでした方ができたりするかもしれない。好きだけどな、好きだけどでもこれもう6ヶ月着てないなみたいなやつとかね。せんちゃんありがとう。待って、なんて読むやろ。困うよ、ありがとう。スノードーム、スノードーム。最近の弟の笑える話は、もうめちゃくちゃありますよ、めちゃくちゃあるよ。もう本当になんか、まあ定番だけど、もう自分が食べて気に入らなかったものをそのまま口から出して私の口に無理やり入れてきたりとかね本当自由人だから。つけられなかったからこんなになっちゃった。でも箸の持ち方とかそういうご飯の食べ方とかって子供の時に教えてもらわないとね。確かに大人になって直そうって思ったらもう臭いになっちゃってるからね、難しいよね。みちゅに本通りで俺に会ったって話したしたかもしんない。グラビアとかしたいですか？したいと思う。鹿児島行きたい。福岡住んでる時めっちゃ行ってたのにな。そう、フルーツタルトが好き。タルトのカスタードクリームも好きだし、果物も全般的に好きだからフルーツタルトが一番好き。今欲しいぬいぐるみはキョンキョンを綺麗にしたい、とりあえず先輩と遊ぶ派、後輩と遊ぶ派。これね、私本当にどっちも、本当にどっちもね、めっちゃ仲いい人いる。妹みたいに可愛がってる後輩もいれば、妹みたいに可愛がってくれてる先輩もいるし、どっちも仲いい。同級生もいけるし、
なんかそこに関してはね、なんかあんまり多分年齢とかに関してあんまり変、なんて言うんだろう、何にもないんだと思う。年下からすごいいじられたりしても全然怒んないし、うんって感じかな。だからなんか年上だと思ってない年下と仲良くなるのかもしれない。ちょっと生意気な年下の方が可愛いなってなるかな。小学生の時はスカート派だった。うん、今でもずっとスカート派。メンバーで2人で暮らすなら誰がいい？絶対ミッチュさんかな。星野ゆまさん、ありがとう。弟と仲良し、めっちゃ仲良しだよ。やっちやっちさんか、やっちさん覚えよう、書いとこう。やっちさん、おきちゃんはイケメンですか？おきちゃんはね、イケメン、イケメン、イケメンはあーちゃんさん。おきちゃんはなんだろうね、美人。普通に福岡と広島どっちが住みやすい？どっちも住みやすかった、本当に。あの福岡も人も多すぎず少なすぎずって感じで、都会すぎずって感じで、すごく良かった。ご飯も美味しいし、人も優しいし。パン派かご飯派か、ご飯派か、ご飯の方が好きだね。でも朝はパンの方が多い。クリスマスは女の子は何もらったら喜ぶ？もうこの話さっきねめっちゃやってね、やったんだけど、あれだよ、まあ外れないのはジェラピケのパジャマだと思う。ジェラピケのパジャマで、友達とかだったらあれだよ、あ、恋人ならアクセサリーとかジェラピケのパジャマとかいいと思うけど、友達なんだったらあのスタバのカード、スターバックスのカードとか、あとは入浴剤とか、なんかクリスマスコフレって言ってクリスマス限定で出てるものがあるんですけど、いろんなコスメのブランドとか入浴剤のブランドとかがクリスマス限定で出してるものがあるんですけど、それはハズレもないしいいと思いますよ。やっち、アクセサリーは何が好きですか？いつもここにさ、私あのネックレスつけてたじゃないですか。それ壊しちゃって、そう、あのネックレスめっちゃお気に入りでいつもつけてるんですけど、壊しちゃって、あとピアスは開けてないから、イヤリングはたまにするかな、握手会の時ぐらいだけど。何かと、クエスチョンの犬のぬいぐるみはいらない、あれでしょ、歯がついてるやつでしょ。今回のファンが今韓国に暮らして、3月の握手会、お、3月に来てくれるの、握手会、握手会待ってるねって、なんて言うんだろう韓国語で。握手へ기다리고있네、握手へ握手へ기다리고있네、握手へ기다리고있네。アリちゃんさんは可愛い、もう本当に可愛い。船長はイケメンね、確かに。お嫁さんにするなら誰がいいと思う？カドタモムナさん、モモモさんはだってあれは癒しの塊じゃろ。体柔らかいですか？うん、柔らかい方だとは思う。船長、スノードームありがとう。可愛い、ありがとう。食わず嫌いはね、あります、あります。いっぱいあります。ありますよ。銀杏とかも言うたらしっかり食べたことはないよね。現金じゃないから、でもプレゼント感があんまないもんね。コーヒーはね、めっちゃ入れないとね、飲めない。あの、ミルクと砂糖を。たぬきらんさん、ハートこまうよ。あ、ハートじゃなかった。バラこまうよ。やちゃん、高校時代モテたでしょ。まあ、それなりです。ネックレス、こう踊ってる時に、こうやってノーウェイマン踊ってる時にネックレスがここに来てバーってやっちゃって、パーンって弾けちゃったんですよ。もうめっちゃショックだった。地球最後の日に食べたいもの、お好み焼き。ショートケーキの形は三角、四角、丸、長方形、どれを選ぶ？四角。メンバーで性格が変わってる人、変わってない人の方がいないと思うって思うぐらいみんな個性強いですね。みんな個性が強い。でもなんかこのグループって個性がすごく大事なグループだと思ってて、こうなんか個性がない人の方が埋もれてしまうような気がするので、
私もこれといった個性はあんまりないので、自分なりの個性が見つかったらいいなって思ってる。痛かったよ普通に。でもなんかレッスン中にネックレスつけるのやめようと思って、お風呂の時も取らずにさつけてたからさ、そのまま行っちゃったんだけどね、やらかしちゃった。そうだね、 STU っていうか、まあアイドルも本当に個性の塊だなって思う。将来都会と田舎どっちに住みたい？これは都会でもなく田舎でもないところに住みたい。田舎すぎてなんかスーパーとかに行くの時間かかっちゃうのも嫌だし、都会にも絶対住みたくない。あの